本日はパワースポット来ましたね。今日は本日はパワースポットなんだと思ったの？普通のおわんでかし違いますよ、パワースポットですよ。時間は現在8時ぐらいです。そうなんですね。時間分かんなかったんで、時間言ってないです。とりあえずおはようございますから始まりましたけども、時間何かちょっと見てない。始まってたのね。0分。